先ほど午前3時に台風10号が発生しました。来週には本州に接近または上陸し、広範囲で大雨となる恐れがあります。午前3時にマリアナ諸島付近で台風10号が発生しました。今後発達しながら北上し、来週初めには本州に接近または上陸する恐れがあります。秋雨前線が停滞するため、台風が近づく前から西日本から東日本の太平洋側を中心に大雨となる見込みです。大雨への早めの備えが必要です。